コンわさびーむ日本語 V ティーチャーのわさびです。今日は冬に使えるオノマトペを10個紹介します。まず日本語のオノマトペには擬態語と擬音語があるのを知っていますか？今日は状態を表すオノマトペ、擬態語を中心に面白い言葉を紹介します。それではオノマトペの世界へレッツゴー。コンコン、雪や雨などがたくさん降る様子を表す擬態語です。雪やコンコ、あられやコンコ、降っても降ってもまだ降りやまぬっていう有名な童謡、雪という歌があるんですが、皆さん聞いたことはありますか？これは雪やあられが降ってすごく嬉しい、もっと降ってほしいという歌です。雪がコンコンと降る。これは辞書にも載っている表現です。でも実はこの歌に登場するコンコという表現をコンコンに聞き間違える人が増えて、雪などがたくさん降るというオノマトペができたと言われているそうです。雪のオノマトペはハラハラと降る、しんしんと降るなど他にもいろいろな表現があります。コンコンは普通、咳やノックの音、狐の鳴き声としてとても有名なオノマトペです。カチカチ、とっても硬いという意味の擬態語です。とっても寒い日の朝、池や車の窓が凍っていることってありますよね。そんな時に、カチカチだって使います。ケーキを外に置いておいたらカチカチに凍ってしまったなんて使い方も OK です。物の状態だけではなく、例えば表情や体、考え方などにも使えます。ビュービュー、強い風の音を表す擬音語です。ビュービューと書くこともあります。これは擬音語なので、音が聞こえるくらい強い風に使います。冬は特に冷たくて強い風が吹きますよね。例えば、窓の隙間から冷たい風がビュービュー吹いてきた。こんな風にも使えます。ゾクゾク、寒気を感じた時に使う擬態語です。例えば、風邪をひいた時、熱が出た時、暖かい部屋にいるのになぜか寒いなぁと感じたことはありませんか？それが寒気です。背中や腕が寒い感じがします。背中や腕がゾクゾクします。こんな風に使います。これは怖いものを見たとき、ギャンブルなどのスリルですごく興奮したときにも使えます。ブルブル、体が震えるときに使う擬態語です。これはゾクゾクとセットで使うことができます。背中がゾクゾクしたと思ったら急にブルブル震え出して、ゾクゾクは寒いと感じること、ブルブルはその結果体が震える、勝手に動くことです。ガサガサ、表面が乾いている様子、荒れていることを表す擬態語です。手や唇、かかとなどによく使います。冬は乾燥して肌のトラブルが増えますよね。最初は
カサカサから始まります。でも、状態が悪くなるとガサガサになります。濁点がつくと強い表現になるということです。ちなみに、カサカサ、ガサガサの反対はすべすべ、ツルツルなどがあります。グツグツ、鍋で何かを煮るときの擬音語、擬態語です。例えば、しゃぶしゃぶなど、沸騰しているスープの音を表すこともあるし、シチューなど、長い時間をかけて、ゆっくり作るという状態を表すこともできます。鍋がグツグツいってるから火を止めてください。うちのスープは3日間グツグツ煮込んで作ります。冬の料理を作るときはよくグツグツを使います。料理が好きな人は覚えておきたい表現の一つです。もこもこ、服などの生地が厚くて膨らんでいる様子を表す擬態語です。柔らかくて他と比べて少し盛り上がっているものに使います。例えば、もこもこのブランケット、もこもこの靴下、こんな感じです。重ね着をしすぎてもこもこになってるということもできます。気をつけたいのは、もこもこ、もふもふ、ふわふわ、ふさふさ。この似たオノマトペの違った使い方です。触るとどんな感じがするのかを伝えるときに、この違いを知っておくとすごく便利です。ほかほか。暖かいと感じるものに使う擬態語です。冬はほかほかの肉まんに限る。布団を干したらほかほかになった。これは食べ物や布団などそのものが暖かいと言いたいときに使います。これにそっくりなのがポカポカです。ポカポカ陽気で気持ちいい。歩いたら体がポカポカしてきた。ポカポカは自分の体が暖かくなる、または暖かい気候という意味で使います。ほかほかと言い換えることもできます。でも、ポカポカの肉まん、布団がポカポカになったのように、ポカポカを物に使うことはできません。気をつけましょう。ぐっすり、深く眠る、熟睡するという意味の擬態語です。つまり、よく寝る、よく寝たという意味です。ポケモンスリープでも、うとうと、すやすや、ぐっすりってオノマトペが出てきます。まだしっかり眠れていないとき、少し起きているような、半分寝ているようなときはうとうと、静かに寝ているとき、寝息が聞こえてくるようなときはすやすや、音もなく深い眠りに入っているときはぐっすりです。皆さんはよく眠れていますか？今日はどんな眠りだった？私はもちろんぐっすりです。これからどんどん寒くなっていきますね。暖かくしてオノマトペと一緒に素敵な冬を楽しんでくださいね。それでは次のレッスンでお会いしましょう。おっつわっさびーむ。バイバイ。